国民の一人一人、皆さん方一人一人が血を流す覚悟をしなければならないです。アスターテ海戦の戦闘に動員された将兵は帝国軍245万、同盟軍406万。しかし戦死者数は帝国軍の15万に対し、同盟軍は実に10倍に及ぶ150万を数えた。守るべきもののため、一時の出費や個人のちっぽけな命など惜しむべきではない。ちっぽけな命だってさ、権力者にとっては他人の命ほど安いものはないんだろうな。国家に対する義務。それに一時の出費とやらはもう150年以上も続いてるけど、彼らの自分の懐が痛むわけじゃない。負担するのは一般市民だからね。つまり18歳以上はこの徴兵もあれば、当然のことながら国を守る義務もある。いや、個人の権利、個人の権利、個人の権利、長くねえかと。もっと大きなものを守るために、個人の権利を抑えて今はこうですよっていう憲法にそういう精神も規定もないから余計弱いんです。でも憲法にそういう緊急事態条項とかあれば、もっと多分経緯に緊急事態を法律に基づいても発令できたのかもしれない。そうせよって言われた時に、いや、行くと死ぬかもしれないし、行きたくないなと思う人は、それに従わなければ、死刑がある国は死刑、無期懲役なら無期懲役、懲役300年なんです。いいかね、緊張感を欠く平和と自由は人間を堕落させるものだ。活力と規律を生むのは戦争であり、戦争こそが文明の発達を加速し、人間の精神的肉体的向上をもたらすものだ。素晴らしいご意見です。戦争で命を落としたり肉親を失ったりしたことのない人であれば信じたくなるかもしれませんね。まして戦争を利用して他人の犠牲の上に自らの利益を築こうとする人々にとっては非常に魅力的な考え方でしょう。血を流す覚悟をしなければならないです。ありもしない祖国愛をあると見せかけて他人を欺くような人にとってもね。君は私たちの祖国愛が偽物だというのか。あなた方が口で言うほど祖国の防衛や犠牲心を必要だと思いなら、他人にどうしろこうしろと命令する前に自分たちで実行なさったらどうですか。人間の行為の中で何が最も卑劣で恥知らずか。それは権力を持った人間や権力に媚びを売る人間が安全な場所に隠れて戦争を賛美し、他人には愛国心や犠牲精神を強制して戦場へ送り出すことです。宇宙を平和にするためには、帝国と無益な戦争を続けるより先に、まずその種の寄生虫を駆除することから始めるべきではないでしょうか。寄生虫とは我々のことか。それ以外のものに聞こえましたか。言われなき侮辱、想像の限度を超えた非礼だ。君の神聖そのものに対して告発すべき必要がある。サモンはさらに延長せざるを得ん。異議を申し立てます。発言を禁じる。愚か者だけど、愚
愚か者で終わらない。おそらくマスコミは取り上げてくれんだろう。先日もこんな事件があった。エドワーズ委員会というのを知ってるかね。昨年のクーデターの際に犠牲になった大員ジェシカ・エドワーズ女子を記念して作られた反戦団体だ。この団体が徴兵の不公平を問題にしたんだ。それによれば政財界や官界の重要人物たちの指定で実際に徴兵されていたものが 15% に満たず、前線に送り出していたのはわずかに 1% だというのだ。委員会はこのデータをもとに政府に公開質問状を出したのだが、トリオニヒト政権はこれを黙殺した。そしてこの件はほとんどのジャーナリズムが取り上げなかったのだ。そんな。しかももっとひどいのはその後だ。やむなくエドワーズ委員会のメンバーをデモに訴えた。ところが正規の手続きを生んだにもかかわらず警官隊がこれを規制したんだ。裏通りに追い込まれたデモ隊はそこで例の幽谷騎士団に襲われ、女も子供もお構いなしに全員殴り倒された。その間警官隊は遠巻きに見ているだけだった。さらに幽谷騎士団が引き上げた後、被害者であるはずの委員会のメンバーの方が全員逮捕されたんだ。騒乱罪の名目で。そこまで。そう。そして翌日のマスコミは会員同士の内紛と報じている。警察発表そのままにな。まさかとは思いましたが、私はまだ甘かったようです。事態がそこまでひどくなっているとは。これが民主国家の実態とは嘆かわしいことじゃ。認めたくはないがな。ま、これ以上悪くせんた